はいどうもこんにちは、バシです。本日紹介するのはこちら。はい。ミクパック12とそれからコンプティーク、2015年4月号です。ミクパック12号がですね、3月の、7日に発売されてたんですけども、コンプティークの方はいつ発売されたのかすいません。ちょっと、把握してません。はい。コンプティークは、毎週買ってるわけじゃない。毎月買ってるわけではないので、ちょっと把握したいんですけども。今回は、ミクパック12の、内容、それからコンプティークの、4月号の、付録についてくる、下敷き、それから関東特集ということで何が特集されているのかこちらの方を見ていきたいと思います。はい、というわけでまずコンプティークの方から見ていきましょう。コンプティークのまず付録の下敷きが、はい、こんな感じですね。はい、綺麗ですね。相変わらずケイサーの絵はすごいです。はい、で裏面がこんな感じですね。なんかゲーム機持ってますね。はい、ミクサー専用のゲーム機みたいな感じで、ゲームコントローラーって感じで、いいですね。はい。はい、正直はこんな感じです。クオリティは結構いいので、これは、普通に、はい、部屋に飾っといても何にも問題なさそうですね。はい。これはいいな。でですね、もう一つ、付録がついてきてるんですけども、夜のヤッターマンの、レパートちゃんですね。夜のヤッターマン、一応見てます。はい。面白いですよね。それのポスターなんですけども、これがでかい。どんぐらいでかいんだろう。はい、レパードちゃんのポスターちょっと大きさ調べてみたんですけども、長さが約150センチぐらいありましたね。はい。すんごいでかい。実物大レパードちゃんですかね。はい、あんな感じです。後で画像は載せておきますので、気になった方はコンプティーク買ってみてください。はい。はい、こちら画像なんですけども、こんな姿をね、レパードちゃんとか、いいんですかね。ちょっと色々危ないような気がしますが、まあ、可愛いんで、まあ、よしとしましょう。はい。なんでバスタル姿なんだろう。でですね、コンプティークの内容なんですけども、まず札幌雪まつりレポートですね。はい、ミクさんの、札幌の方で行われた雪まつりの方ですね。はい、あれ良かったですね。僕行ってないんですけども、ちょっと様子がね、YouTube とかに上げられてたんで見てみたんですけども、楽しそうでしたね。ぜひ行ってみたかったです。はい。来年は絶対行く。ですね、あと、2015年。マジカル未来開催決定ですね。はい、おめでとうございます。よいしょっと、はい、こんな感じなんですけども、はい、楽しみですね。これはいつやるのかな。まだ詳しいことは決まってないみたいですね。はい、でも機会があれば行ってみたいです。はい、で3月19日、めぐりねルカ V4X 新しいルカさんですねが、発売の告知ですね。はい、でですね、こちらのルカさんの方にですね、初ミク仕様のウェーブキャスティングミキサーが発売だそうです。ほう。コラボレーションアイテム。歌声や演奏などのリアルタイム配信に便利な機能を搭載したウェーブキャスティングミキサー。本体には初ミクのイラストとカラーリングを採用。さらに初ミク V3 の、39日体験版や、サウンド素材のフリーサンプル、音楽制作ソフトのダウンロード版ライセンスなど手に入る初ミクお試しセットも同梱。ミクを使ったボーカルドラ曲を制作して、ウェーブキャスティングも楽しもうだそうです。5月下旬発売オープン価格だそうです。はい、気になる方ぜひチェックしてみてください。これちょっと僕は興味持ちましたね。はい。ちょっと、気になるなぁ。はい。で、次のページ、初音ミクグラフィーコレクション、夏の音楽彗星に、桜ミクアバターと、それからカードが登場するそうです。はい。こんな感じですね。はい、こんな感じで、いつかの桜ミクのフィギュアのカードも入ってみたいですね。なるほど、なるほど。もうすぐ桜が咲きますね。桜ミクも届くんで、ちょうどいい感じですね。はい。4月の初めにできれば撮りたいかな。はい、こんな感じです。で、ですね、4分の1スケールのハイクオリティでミク V3 を立体化。例のフィギュアですね。はい、こちらの、ミク V3 のフィギュアですね。はい。これはもう、買います。まだこの時点では価格未定だったんですね。はい。2万、7000ぐらいでしたよね。はい。で、ネンドロイド、桜ミクですね。こちらの方も、5月に発売されるので、買ったらレビューします。はい。で、はい、初電球プロジェクトディーバー、F セカンドの方で、プロミスと、それから、ロザリーパール、
プロミス、初めてこの顔終わるときマジナルが新たに追加されます。こちらの方もすでに、僕が買ってプレイしてるんですけども、やっぱプロミスいい曲ですよね。大好きです。はい、ミクとリンの歌の中では一番好きですね。はい、プロミス未だに CD だけ持ってないんですよね。残念だ。はい、で次は初音ミクプロジェクト未来デラックスの情報ですね。まあどんな曲が収録されるかとか、そういう感じの情報ですね。はい、こちらの方も僕は買うんですけども、キャプチャーとか持ってないので、ちょっと実況とかはできないですね。残念です。はい、で、あとは特にないですかね。続いては漫画ですね。小説、千本桜。初音ミク千本桜ポストカードブックっていうのが発売されるそうです。はい、こちらですね。初音ミク千本桜ポストカードブックが発売、好評発売中ですね。あー、なるほど。ポストカードブック。で、ミクパック12、それから、千本桜小説の3巻目ですね。はい。千本桜1巻しか持ってないんですけど、2巻3巻ってどの感じの内容なんですかね。ちょっと後で買ってみようかな。はい、まあそんな感じですかね。はい、コンプティークの情報はこんな感じです。では続いては、ミクパック12の方を見ていきましょう。で続いてミクパックの方を見ていきましょう。今回の付録はいつも通りの CD の付録と、それからあとこちらアニメートの方で買ってきたんで、またポストカードつきましたね。はい、もう一つがですね、千本桜スクールカレンダー下敷き。はい、こんな感じの、はい、また下敷きがついてきました。はい、表側はあれですね、ミキパックの、表紙を飾ってるミキさんですね。うん、可愛らしい。で、裏面がカレンダーになってますね。はい、こんな感じです。2015年、2016年。スクールカレンダーみたいな感じが書いてありますね。はい。うん。実用的でいいですね。で、とりあえず付録はいつも通りこの2つだけですね。はい、下敷きはもうなんか定番になってきましたね。はい。じゃあ中身の方見ていきましょう。千本桜の総力特集ですね。小林幸子が出てる。はい、こちら、小林幸子が出てますね。あの時の印象すごかったですね。見てる人は知ってると思いますけど、サチサチにしてあげるですね。で、ネンドロイドのカイトが、千本桜バージョンで、発売されるのが決定しているそうです。はい。でもまあ、カイトはいいかな。はい、池袋で千本桜祭りがやるみたいですね。3月7日から3月9日、アニメート池袋本店にて、もう終わってるわ。グッズの先行販売やってたみたいですね。ラバーストラップだとか、カンザチフラバービッグクリップ、それから千本桜小説千本桜クリアファイル、あとはチリメンカラー、チリメン缶ミラー、つながるアクリルキーホルダーとか、まあそんな感じ、こんな感じに売ってたそうですね。はい。行けばよかったな。ちょっとこれは情報には入ってきませんでしたね。残念です。あと神崎博さんが描くミクの絵がありますね。はい、こんな感じで、俺の妹がこんなに可愛いわけがないのイラストレーターさんですね。はい、一回 CD 出てましたよね。これこの人が描いた表紙がマークのやつありましたよね。はい、なるほど。あー、イラストは可愛いですね、やっぱ。なんか僕から見るとなんかこれじゃない感がちょっとあるんですけど、気のせいですかね。それからスノーミク、はい、札幌雪まつりのやつですね、がまた特集で載ってます。ほんと楽しそうだな。行けばよかったな。でも札幌まで行くのはちょっときついんですよね。初音ミク春の商品フェア2015のやつもありますね。そういえばコミックちゃんだけ売ってなかったんですよ。コミックちゃんだけ買い忘れちゃったな。はい、まあ後で買っていきます。あとネンドロイドフォトギャラリーっていうのもありますね。ネンドロイド初ミク写真集デビュー、すごいですね。いろいろ出ますね、本当にミクさん。本当万能の女の子だ。はい、それからこっからはあれですね、ミクパック12についてくる CD の、曲の説明ですね。レフティーモンスター、スマイル、クレイジーフォアユアラブ、それからエモーション、ブローム、フラワーガール、アワーツリー、フリー
ピーリングの5曲です、はい、いつも通り5曲っていうのはいいですよね、聞きやすいですし、はい、僕は毎回 CD 買ってますけど、うん、どれもいい曲なんで好きですね。それからいつも通りイラスト集があって漫画がやってて、はい、今一通り見たんですけども、漫画のが大部分を占めてますね。特にこれといった情報はなさそうですね。はい、先ほど言った通り千本桜の特集みたいなもんだったので、うん、あまり商品とかそういうものの情報はないですね。はい、以上になります。で、次回のミクパックなんですけども、2015年5月15日金曜日発売予定だそうです。特集はまずミクミク CD and DVD 大集合、過去仮。おー、すごいですね。それから新連載で Just Be Friend、千本桜1920-1925、メランコリック他だそうです。はい、というわけで、ミクパック12、それからコンピティーク2015年、4月号の方を紹介しました。付録のね、下敷きとかね、特大ポスターとか、まあ、すごいのはあったんですけども、情報は相変わらず充実しているので、こちらはやっぱり買って損はないですね。僕がいつも情報を揃えてるのは、初音ミク公式ブログの方なんですけども、こちらの方の、アナログの方では大丈夫だと思います。はい。毎回情報収集に役に立ちますね。はい、というわけで、ミクパックとコンピティークの紹介でした。バシでした。